はい、どうもぐっさんです。今回はね、8月の終わりにブリーディングを始めたカブトムシの産卵セットをひっくり返します。今日はね、10月2日だから、産卵セットに入れてから1ヶ月とちょっとが経過したところです。カブトムシの幼虫はいるのでしょうか。お、メスが出てきてますね。カブトムシはね、まだ元気なんですよね。あとオスがいるんだけど、はい、あれ、うわー、死んでる。昨日まで生きてたのに。うん、まんまん、いやー、夏も終わりですね。餌はまだ相変わらずすごい食べるんですよ。オス、ここにいますね。オスは元気ですけど、ちょっと動きが鈍い気がします。ほら、でちょっとあれですね、お楽しみの産卵セットをひっくり返します。幼虫がもうすごい見えますね。これちょっと待ってね。よし、でちょっと何匹いるのか数えてみましょうか。1匹。いや、懐かしいな、カブトムシの幼虫。2匹。3匹。4匹5匹6匹7匹8匹これかなりちっちゃいですね。9匹これもかなりちっちゃいですね。10匹小さいです。生まれたばっかみたいな、孵化したばっかみたいな感じですね。11匹、12匹、13匹、これ14匹目です。15匹、16匹、17匹、18匹、19匹、20匹、21匹、22匹、23匹、24匹、25匹、26匹、27匹、28匹、
29匹、30匹、31匹、卵ありましたね。いやすごいですね、これカブトムシのメスは死んでしまいましたけど、こうやってねちゃんと子孫を残してくれました、よかったです。ですね、カブトムシの幼虫は5匹だけ僕が飼育することにして、で残りの幼虫はね友達に引き取ってもらうことになってます。いやね、カブトムシのオスの羽化のシーンが見てみたくて今回ブリーディングしたんですよね。あ、そういえばね、使っているマットはねペット屋さんに売っていた、なんてやつだっけな、ちょっと忘れちゃったんで、あの右上ら辺に写真を出しておきます。でそのマットなんですけど、袋の裏側の説明欄にね、害虫駆除をする場合天日干しか、あの一度冷凍庫で凍らせてくださいっていうことが書いてあったんですよ。だからね、あらかじめ凍らせておいたものを使ってます。で見た感じ今のところはねダニが湧いてないんですよね。あのレンジによる加熱処理っていうのはね栄養分が下がってしまうことが考えられるので、というかね大量のマットを毎回レンジでダニ退治とかかなりめんどくさいんで、これからはね冷凍してダニを退治しようと思います。まだこれからバーって湧くかもしれないですけど、今のところは大丈夫ですね。今回の掘り出し作業で31匹の幼虫と1個の卵が見つかったわけですけど、ブリーディングをすると大概ねメスは毎回30個ぐらい卵を産むんですよね。アベレージがどれくらいだかわからないですけど、カブトムシは多産なイメージがあります。皆さんのカブトムシはどれくらい産卵したでしょうか。で次はねノコギリクワガタの産卵セットをひっくり返す予定です。ノコギリクワガタのブリーディングは今回が初挑戦なので楽しみです。 あとね虹色とかアトラスの動画はもうじき投稿します。あの動画自体はねやっとできたんですけど、ちょっとその先の作業で行き詰まっちゃってるんですよね。 あとね9月の昆虫採集の動画ね、9月の採集はねあの内容は薄いんでまとめて動画にします。だからもうちょっと待ってください。いやー今回ちょっとカブトムシのメスが死んじゃってちょっと残念な気分ですけど、このオスもじきに最後を迎えると思います。最近はねカマキリとかトンボを捕まえてるんですけど、やっぱりカブクワの採集に行きたいですね。毎年夏を楽しくしてくれるカブトムシとかクワガタには感謝っすね。そんなこんなでね今回の動画はこれで終わりです。それでは皆さんご視聴ありがとうございました。さようなら。